今や社会に広く浸透した IT システム、その担い手であるプログラマーやシステムエンジニア、システムインテグレーターといった職業は広く知れ渡っています。一方でソリューションインテグレーターという言葉を聞いたことはありますか？ IT 商材の提案を目的とするシステムインテグレーターに対して、ソリューションインテグレーターとはお客様の業務改善や課題解決を目的に置いています。そのソリューションインテグレーターをミッションとしている会社があります。株式会社インフォセンス。福岡と東京に本社を持ち、社員数およそ400名、九州では最大級、全国でも指折りの IT 企業として学生から人気を集める会社です。物流業界の大手サンキューグループの安定した経営基盤を持つのも大きな特徴。明日の当たり前を作るを合言葉に、ソリューションインテグレーターとしてお客様の未来づくりのパートナーを目指している会社です。インフォセンスという会社を知ろうとすると、2つの軸で見ると分かりやすいと言います。まず事業軸で見ると、ビジネスソリューション事業、システムインテグレーション事業、オペレーション&メンテナンス事業という3つの柱があり、一方でサービス軸で見ると、業務系、IT 系、運用系という3つの柱が存在しています。今回のカウテレビ企業密着ドキュメントでは、 IT 業界を代表するソリューションインテグレーターインフォセンスの社内に潜入し、3つの事業を切り口に同社の働きがいに迫ります。ビジネスソリューション事業は、企業の業務を IT の力で改善する事業です。例えば、物流倉庫の効率化や電力会社の業務改善、球団の販売管理業務の効率化など、数々の企業にソリューションを提供してきました。この事業のポイントは、目的はお客様の業務改善であって、IT はあくまでも手段だという点です。そのためプロジェクトは綿密なヒアリングから始まるといいます。お客様の業務課題に沿った解決法として、どういった IT 技術が使えるか、我々としてはそのお客さんの課題の業務の視点でどこに問題があるかというところからを切り口に、そこに合ったその IT 技術を提案させていく、だからお客さんの視点からものを考えていくっていうところが一番大きいのかなと思います。私たちコンサルティングやるんですけど、ずっとついてやれるわけではないので、そのコンサルティングやった内容の考え方をお客様の中で理解してもらって、でそれを現場の方にずっと今後も続けていかれると、作業者の方も楽になりますし、お客さん自身で改善ができるようになったって言ってもらった時が嬉しかったですね。めちゃくちゃ難しい内容をお客さんが使う時はどんだけ簡単に扱えるようにするか工夫するんですよね。でそれがうまくはまって扱いやすいね、これ簡単だねって言われることとかはすごい嬉しいですね。続いてシステムインテグレーション事業。先ほどのビジネスソリューション事業がフルオーダーのサービスだとすると、こちらは例えば Amazon のクラウドサービスや AI、機械学習、セキュリティシステムといった既存の IT 商材や技術を駆使してお客様の業務を効率化する事業です。 IT 化されていなくて手作業でやっていたりですとか、紙でデータを管理していたりとか、ファックスでその注文書を送っていたりとか、そういうところがまだまだ世の中にはたくさんあって、で IT で解決できることってすごく、たくさん眠っているんですよね。で新しいビジネスで切り開いていこうというところに若手を置いてくれるので、信頼という意味と、その挑戦して成長してほしいという願いもちょっといただいて役割をいただけてるのかなと思って、そういうところはすごく自分にとってもありがたいなと思ってます。続いて運用系の川村さんにも伺いました。アプリケーションエンジニアが例えば家を建てる人だとすると、電気、ガス、水道がいると思うんですけども、それを通すような仕組みをそのサーバー側で行ったりとか、そのネットワーク機で行ったりっていうのが我々の仕事です。安全に進めるようなインフラを敷くっていうのが我々の、お仕事ですね、誰がやっても解けなかったその障害とかトラブルとかを自分の力で何とかできたときは、やはり嬉しいかなと。
インフォセンスにはこのような技術力や課題解決力を生かして次なる事業を生み出す新事業戦略部があります。そのリーダー中島さんにシステムインテグレーション事業の面白さを語ってもらいました。新事業の方がより怖いし不安ですよね。当たるかもしれないし当たらないのかもしれないし、お客さんがまだつくかつかないかわからない状況なんだけどもつくんだって思って進めていくっていう、仕事としてリアルに変化を、世の中の変化を感じれるっていうところはすごくテンションが上がるというか、楽しい社会との一体感っていうのを感じられる瞬間なんじゃないのかなとは思います。はい、オペレーション&メンテナンス事業はシステムの保守やメンテナンスを行いながら、お客様の事業を深く知ることでさらなる改善提案やお役立ちをする部門です。時には他社が開発したシステムの相談も持ちかけられます。守りをしっかりしてないとそこから攻めには転じれないと思いますので、攻めの部分はビジネスソリューションであったりシステムソリューションが、なのでアウトソーシングはもうしっかりと守ると、攻めのために守るっていう感じで、我々プロなのでしっかりとした保守を提供してですね、お客さんの安心だとか、お客さんのシステムの安定稼働といったところを保証するっていうことではないんですけれども、いろんな仕組みができている中でやっぱ安定稼働っていうのはもう必須なので、どう担保するかっていうところもですね、最初は専門用語が分からなかったりとか、お客さんが言ってることを理解するのも大変だったんですけども、その数年この保守で仕事を一緒にやっていくうちにスムーズにコミュニケーションを取れるようになってきたので、その点はその成長できたなと思ってやりがいを感じてます。オペレーション&メンテナンス事業では時にトラブル対応も大切な仕事だといいます。何が起きてるんだろうから始まるので宝探しみたいです。本当にシステムのログだとか、こう 何万行もあるログを追って、これがおかしかったっていうのを見つけた後ってすごく良かったと思います。こうした地道な努力の先に新たな引き合いやチャンスが来ることも多いといいます。リプレースっていう話とかが出てくるんですけど、このシステムについてはインフォセンスに次の開発もお願いしたいと。でその理由はというと、やっぱり保守メンバーがすごくやってくれてると、他の会社の選択肢はない、本当に嬉しかったですね。多様な人材が活躍する、それもインフォセンスの特徴です。一般的にアプリ系エンジニアとインフラ系のエンジニアは別物で、どちらか一方のみが在籍しているという会社も多いものです。一方インフォセンスにはアプリ系とインフラ系の両方のエンジニアが在籍しており、加えて保守のエンジニアやコンサルタントも活躍しています。アプリケーション側の考えも分かりますし、いやいやインフラエンジニアの考えもありますっていうところのやっぱりぶつかるんですけども、やはり最終的にやはり両方者が分かり合えるような関係っていうのは多分非常に大事なのかなって思います。みんながみんなその専門性を持っているので、やっぱり人のつながりですね、事業部が違うけど人に聞いたらいろいろ教えてくれるとか、やはりそういう顔が広いとやっぱりそういった意味では仕事がうまく回るのかなと思います。お客様の課題解決をするために入り込んでですね、話をしっかり聞いてどういう対応を取ればいいかって、我々の強みを生かしてですね、その課題解決ソリューションをしていくってことを生業にしてます。また働きながら資格を取る社員もいます。清田さんは物流システムのエキスパートとしてハードルの高い2つの資格を取得しました。お客さんにまず話を、聞かせてもらって、でどう改善したらいいかなど、一緒になって考えて、それを私が論文のという形でまとめて、入社して2年目の時に物流現場改善士で、3年目の時に物流技術管理士という資格を取っています。同社の人材育成の仕組みを一部紹介すると、例えば自己成長やステップアップを考えるのに役立つキャリアガイドブックや、すべての社員を対象とした全社教育、中期経営計画の実現に向けた選抜育成など、入社の年次やスキルに応じたさまざまな育成制度が整っています。
まあ、仕事ができるだけの、まあ、あの人間になってほしくないっていう話を、まあ、人間力みたいなのがしっかり備わったあのそういう人材で手に職を持った技術集団ということで、まあ、そういう一人一人自分の領域、自分がこれが強いんだ、これは俺が一番なんだっていうことでのそういうことに仕向けてですね、愛情を持って育てていきたいっていうことでは考えてます。 IT で作る明日の当たり前、ソリューションインテグレーターとして日々技術と人間力を磨くインフォセンスの社員たち、唐島社長に同社のこれからを伺いました。まあ、ソリューションインテグレーターってやはりそこの到達点ってかなりレベルが高いものと認識してまして、コンサルタントができる人間、プロダクト製造ができる人間、保守運用ができる人間、それぞれの役回りをきちっと果たす人間をしっかり育てていかなきゃいけないっていうことが、まあ、とても重要なので、まあ、ゴールなきゃゴールではないんですけども、そこに向かって、みんなで向かっていこうというのが、まあ、ビジョンとしております。